皆さん花粉症で悩んでらっしゃる方とても多いと思いますので、私の花粉症対策をご紹介させてください。私は花粉症です。実は私やっぱ花粉で悩むの嫌ですから、舌下免疫療法、舌の下に杉の高原を舐めていく。5年ぐらいやるんですけど、現在もやっております。舌下免疫療法をすることによって、花粉はとても楽になりますね。